プレイグリーン湖はカナダのマニトバ州にある湖。面積657平方キロメートルで、同州内で9番目の大きさである。ネルソン川上にある湖の一つで、ウィニペグ湖の約10キロメートル北に位置する。ネルソン川はウィニペグ湖から流れ出して、プレイグリーン湖となった後は二つに分かれて、クロス湖へと向かう。東水路とジャック川はプレイグリーン湖南東部から出て、 次は、リトルプレイグリーン湖に入る。西水路は、湖北橋から出て、次は、キスキテジス湖に入る。湖は1809年に、イギリス人の測量者、地図制作者であり、探検家のピーター・フィドラーにより、地図に記載された。ナチュラルリソーシズ・カナダ、カナディアン・ジオグラフィカル・ネームズ、アトラス・オブ・カナダとポラマ・ハドソン、SB カンパニー・アーカイブス、 アーカイブスオブマニトバ、ピーター・フィドラー・トラックマップス、ジャーナルズ・オブ・エクスプロレーションサーベイ、1809E34、フォリオズ 4&5、ありがとうございます。